皆さんこんにちは、アクアミューズです。ゆうこです。ひろこです。なおです。みきです。今日はラの音を練習します。それではラの音を練習していきましょう。運指はこちらです。この指を押さえます。ここの指を押さえる時なんですけれども、指の腹で押さえるのではなくて、親指側ですね、こちらの指の側面でキーを押さえるようにしてください。で、空いてるその他の指ですが、いつもの通りトーンホールの近くにスタンバイしているようにしてください。それでは音を出してみましょう。4拍伸ばします。いきます。1、2、3。はい、1、2、3、4。いい感じです。それではもう一度、1、2、3、4。たくさん練習してみてくださいね。今日はラの音を練習しました。しっかり出せたかな？またねー。